後藤茂之厚生労働省は29日、ナミビアから成田空港に到着した30代男性の新型コロナウイルス陽性が確認され、新変異株、オミクロン株、かどうかを国立感染症研究所で解析していると明らかにした。厚労省によると、男性は28日夕、成田空港に到着し入国時の検査で陽性が確認された。発熱の症状がある。同行の家族2人は遠征で、検疫が指定した施設で待機しているという。岸田文雄首相は、ウイルス解析について、4日から5日かかると聞いている、と述べた。政府は現在、ナミビアや南アフリカなどからの入国者に、検疫指定の施設での10日間待機を要請している。